こんにちは、くまこです。今回はミラコスタのバルコニールーム、ギアッタビューをご紹介します。以前の動画でお隣との距離感が少し気になるとお伝えした私が、なぜ今回再びバルコニーを選んだのか。その理由と、ギアッタビューの正直な感想をお届けします。それでは、早速行ってみましょう。今回はサローネ・デ・ラミーコからスタートです。皆さんご存知の通り、スペチャーレルーム&スイートの客室のゲストは、こちらでチェックイン手続きができます。この時間はコーヒーや紅茶、ジュースなどのソフトドリンクが提供されています。ソフトドリンクをいただきながら、優雅にチェックイン手続きができるこの時間が、本当に贅沢ですよね。今日予約した客室は、バルコニールーム、ギアッタビューです。あちらに見える5つのお部屋のどれかにアサインされます。アサインされる客室の場所によって、バルコニーからの景色にはだいぶ差が出そうですよね。それでは、早速今日のお部屋へ向かいましょう。今回のバルコニールームは2階です。ここからは、このチャンネル恒例のルームツアーに入ります。室内よりも早く外の景色が見たいという方は、次のチャプターへ進んでください。ということで、到着しました。本日の客室は2337号室です。それでは、いざ入室。やっぱり素敵なお部屋ですね。一歩足を踏み入れただけで、ミラコスタ特有の贅沢な空間と非日常感に一気に包まれます。それでは、早速お部屋をチェックしていきましょう。まずは、お部屋の一番奥。こちらにリストテーブルが設置されています。ミラコスタらしい気品が漂う、深いグリーンのベロア生地がとても素敵ですよね。座り心地も抜群で、ここで外の景色を眺めながらゆったり過ごす時間はまさに至福のひとときです。テーブルの上には宿泊者にはたまらなく嬉しいお土産が用意されています。お持ち帰り可能なオリジナルのエコバッグと25周年デザインのポストカード、そしてリーフレットです。どれも旅の思い出にぴったりですね。続いてはこちらの大きなソファー。この客室は最大4名まで利用できるので、4名で宿泊する場合は、こちらのソファーがベッドへと姿を変えます。広さも十分にあるので、夜もゆったりと休めそうですね。ソファーの横にあるこちらのテレビ台。その引き出しの中もチェックしてみましょう。引き出しの中には、クリーニング依頼用のランドリーバッグと、セパレートタイプのナイトウェアが4着用意されています。そして、その隣には何やら謎の扉があります。実はこれ、お隣のお部屋とつなげることができるコネクティングルーム用の扉なんです。グループや3世代での旅行の際に、お部屋を行き来できる便利な仕様ですね。普段は固く閉ざされていますが、こうして見ると少し不思議な感覚になります。続いては、ベッド周りを見ていきましょう。ベッドとベッドの間のナイトテーブル。引き出しの中には懐中電灯。下の棚にはティッシュが用意されています。続いてはバーコーナーをチェックしてみましょう。バーコーナーには電気ケトルやアイスペール、ティーカップの他にコーヒーメーカーが用意されています。こちらの黒いボックスの中にはコーヒーと紅茶のカプセル、そして日本茶のティーバッグがセットされています。お部屋にいながらボタン一つで入れたての本格的なコーヒーや紅茶が味わえるのは本当に贅沢ですよね。これぞスペチャーレの客室ならではの嬉しいおもてなしです。ドアコーナーの下、こちらの扉を開けるとグラスと冷蔵庫がセットされています。さらに冷蔵庫の中をチェックしてみるとミネラルウォーターが4本用意されています。
お部屋の入り口近くにあるこちらの大きな扉はクローゼットです。スペチュアレの客室にはバスローブも用意されています。スリッパはお持ち帰り可能です。クローゼットの中にはその他にセーフティーボックスやお子様用の組台、靴乾燥機もセットされています。続いては気になる水回りを見てみましょう。洗面台の左側にはアンティークゴールドの縁が美しいスタンドミラー、そしてお隣にはポンプ式のハンドソープが用意されています。その上にあるガラス棚にはうがい用のコップが用意されています。そして洗面台の右側にはお持ち帰り可能なプラスチックコップやアメニティセットがずらりと並んでいます。洗面台の左側の引き出しにはドライヤーとヘアブラシ、そして右側の引き出しにはティッシュが用意されています。洗面台の右手にあるこちらの扉はお手洗いです。そして反対側にあるミッキーが描かれたこちらの扉はバスルームです。ゆったりとした十分な広さのある洗い場付きのバスルームが広がっています。シャンプー、コンディショナー、ボディソープが使いやすいディスペンサー式。たっぷり贅沢に使えるのも嬉しいポイントです。それでは、いよいよバルコニーからの景色を見てみましょう。これは素晴らしいですね。バルコニーに出た瞬間、一気にパークの中に飛び出したかのような最高の臨場感です。メディテレーニアンハーバー自体は見えづらい位置にあるのですが、この大きな鉢植えのおかげでお隣との近さは思ったよりも気になりません。今回私たちがアサインされた客室はこちらのお部屋。位置的に正直メディテレーニアンハーバーのショーを楽しむには少し厳しい場所にあります。同じカテゴリーでもあちらの客室なら十分楽しめそうですね。私は普段お部屋のリクエストはしないのですが、どうしても位置にこだわりたい方は事前に相談してみるのもいいかもしれません。時刻は16時。ちょうどメディテレーニアンハーバーでスパークリングジュビリーセレブレーションがスタートしました。雰囲気は最高なのですが、視界に関してはこれが限界。ちなみに私が撮影している姿をクマオが後ろから撮ってくれていたのですが、ご覧の通りなかなかの必死さです。なんとお隣さんも全く同じスタイルで限界まで踏ん張っていらっしゃいました。このお部屋に泊まった撮影ガチ勢はみんなこうなる運命のようです。おかげさまでふくらはぎの良い筋トレになりました。さらにこちらの客室はこの大きな街灯がなかなかの存在感を放っています。結論として超優雅に楽しみたい方はサローネ・デ・タミーコでの鑑賞がおすすめです。さて、時刻は間もなく17時。カクテルタイムが始まりますので、サローネ・デ・タミーコへ向かいます。が、ちょうどに到着したにもかかわらず、なんとすでに満席。ということで、今回はベラビスタラウンジのカウンター席へ案内していただきました。一昔前は喫煙エリアだったこちらのカウンター席。以前はアラカルトやドリンクだけの利用も可能でしたので、このカウンター席も賑わっていたのを見かけましたが、今はコースだけになってしまったので、少しもったいないなと思っていました。ここでいただけるメニューはこちらです。アルコールからソフトドリンクまで多彩なラインナップが揃っています。お酒をほとんど飲まない私たちは、ノンアルコールの25周年スペシャルドリンクをオーダーしました。炭酸も得意ではない私のために、なんとジンジャーエールの代わりにアップルジュースで作ってくださいました。こうした柔軟な対応もさすがディズニーホテルです。そしてちょっとしたおつまみも用意してくださいました。サローネの満席から始まった夕方のひとときですが、まさに至れり尽くせりのサービスです。そして以前こちらの動画でも触れましたが、ベラビスタラウンジの天井にある3枚のブドウ棚の絵にはそれぞれ隠れミッキーが潜んでいます。今回
カウンターの上にいる貴重な隠れミッキーをキャストさんが写真に収めてくださいました。それがこちら。客席側からは見えづらい位置にいるので、ここに座る機会があればぜひ探してみてください。時刻は19時。突然の雷雨で残念ながらビリーブシー・オブ・ドリームスは中止になってしまいました。ですがこの客室の位置からだといずれにしてもビリーブの鑑賞はあまり期待できなかったかもしれません。時刻は20時15分。小雨の中、花火スカイフル・オブ・カラーズがスタート。雨の影響で少し煙が残りやすいですが、このバルコニーからも綺麗に見ることができます。パークの混雑を離れて自分たちだけのプライベートな空間でゆったりと見上げる花火はまさにこのお部屋の特権です。なおこの花火は間もなく毎年恒例の夏季休止に入ります。毎年のことですが少し寂しいですね。そしていよいよ今回あえてこの客室を選んだ最大の理由、その時間がやってきます。それはこのスパークリングジュビリーナイトをこの位置から見ることです。以前マゼランズの近くから見た時にすごく感動して、いつかあのブルーの世界に包まれながらこの景色を眺めたいと願っていました。ここから見るスパークリングジュビリーナイトは正面から見る綺麗さにはかなわないかもしれません。ただこのブルーの世界に囲まれながら特等席でショーを堪能できるのはこちら側のバルコニーだけだと思ったんです。それにここで見ているのは可愛いキャラクターや美しい映像だけではありません。目の前の輝きに重なるようにシンクロする自分自身の思い出や体験です。なんだか胸が熱くなります。ちなみにこのショーは6月14日までは1日3回上演されますが、6月15日以降は1日1回のみの公演となるようです。詳しくは公式サイトをチェックしてくださいね。閉園後の深夜、ふと外を見るとメンテナンスのトラックの姿が。パークの裏側を覗き見しつつ、今夜はおやすみなさい。おはようございます。外は少し風が強いですが、気持ちのいい青空が広がっています。パークには心地よい BGM も響き渡っています。時刻は8時40分。開演を前にキャラクターのみんなが
ウェルカムグリーティングにやってきてくれました。実はこの客室、これが売りと言ってもいいほどキャラクターたちを一番近くに感じられる特等席なんです。低血圧の私の血圧もこの瞬間一気に上がりました。あまりの可愛さにテンションが上がりすぎて、なんだかお腹が空いてしまいました。ちょうど朝食の時間になりましたので、ベラビスタラウンジへ向かいたいと思います。ということで、ベラビスタラウンジに到着。この時間は贅沢なブレックファストブッフェを心ゆくまで楽しめます。ちなみにスペチュアルルーム&スイートの客室にはこの豪華な朝食が宿泊特典としてついています。贅沢すぎますよね。最高の朝食とこの美しい景色に満たされて今回の旅を終えたいと思います。今回はホテルミラコスタのバルコニールームピアッツァビューをご紹介しました。ハーバーショーに関しては正面から見るような綺麗さは期待できないかもしれません。ただこのバルコニーはもはやパークそのもの。圧倒的な没入感は全客室の中で一番かもしれません。機会がありましたらぜひ一度は体験してみてください。実はこのチャンネルディズニーホテルのすべてのカテゴリーを紹介することを目標にしています。お財布と相談しつつ一歩ずつ進んでいく予定です。ぜひチャンネル登録と高評価でこの挑戦を一緒に応援していただけると励みになります。それでは記念すべき今回の滞在を私のホテルスタンプ帳に記録したいと思います。それではまた次の冒険でお会いしましょう。